皆さんどうも、ゆっくりカッコープ主です。今回は、ハットちゃんには内緒で3月31日に仕様で東京に行ってきました。8月に行くんじゃないのかって？もちろん行きますよ。今回はその予習を兼ねて行きました。今回は越中島の即切りを検証します。最後におまけもあるので期待してね。それではスタート。ここで一つ言うの忘れてました。皆様、1ヶ月ぶりに、お久しぶりです。今京葉線に乗って越中島に向かってます。その前に手前の八丁堀に寄り道します。八丁堀。ご乗車ありがとうございます。八丁堀でも即切りしてますね。わら。なお今回は、すべてスマホで撮影していますので、少々のブレや映り込みがあると思いますのでそこら辺はご了承ください。今度は反対側のホームに行ってみましょう。あ、これはもしかして、最初は良かったけど故障しまくって最後は長野で重機の餌になってしまった、E331 系の遺産ですね。さて、今度はフルでなるかな？半分くらい行きましたね。さあいよいよ、即切りの聖地、越中島に行きますよ。やってきたのは、もうすぐ武蔵野線から完全に追い出される205系です。惜しい、あと少しでフルだったのに。この先は景色真っ暗なのでカット。越中島に降り立ちます。越中島。ご乗車ありがとうございます。1番線、ドアが閉まります。ご注意ください。それではここで、
しばらく滞在してはめろ検証&無言タイム。出たな。これが越中島名物、即切りですか。無言タイムと言った？あれは嘘だ。ここからは、必要なとこだけ実況します。まもなく一番線に各駅停車海浜幕張行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は10両です。ご乗車ありがとうございます。何今の即切り。一瞬何が起きたのかわかりません。あと思わず笑っちゃいました。わらわら。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は10両です。越中島、ご乗車ありがとうございます。2番線ドアが閉まります。ご注意ください。
ご乗車ありがとうございます。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。結果ですが、ご覧の通りみんな即切りでした。わら。僕はこの後夜行バスで帰らないといけないので、検証はここまでにします。まもなく2番線に東京行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は8両です。武蔵野線の E231 が来たー。これはラッキー。実は8月にこれ乗ろうと思ったんですよね。まさかこんなところで出会うとは。越中島ご乗車ありがとうございます。さあラストはフルでなるかな？はい、即切りでした。わらわら。では今度は八丁堀までノーカットでどうぞ。そこの分で27タイム出されたらいらねえよって思って、なんか選択肢が取れてなかったから、伏線張って2個持ってないんだけど、まあ、両方取れたから。次は八丁堀。お電話は右側。北九州電線は乗り換え。じゃあ、その友達が家出になってくる。なんか友達にさ、なんかよくさ、そういうの言ってさ、インスタとかさ、ツイッターとかさ、なんかコメント入れたから、東京矢印、USA、そういうの書いてないからさ、ご注意ください。では最後におまけとして、東京駅でフルなるか検証しました。ではどうぞ。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。京葉線はフルでなりませんでした。残念。京葉線がダメなら、次はさっき乗ってきた武蔵野線だ。3番線に東駅止まりの電車が参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は10両です。折り返し21時31分発各駅電車海浜幕張行きとなります。
あとテストだったのに。ドアが閉まります。ご注意ください。ということで、今回東京駅でワッフルはなりませんでした。また8月にリベンジしようかなと思います。またこれまでにたくさんのチャンネル登録、高評価、コメントをいただき、誠にありがとうございます。皆さんの期待に応えれるようにこれから頑張ります。どうぞよろしくお願いいたします。それではまた会いましょう。さようなら。